Cette semaine, Natchan s'initie à un sport de glisse nautique qui remporte un franc succès actuellement. Elle pourra découvrir de superbes paysages au fil de l'eau. Dans la suite de l'émission, Ryuji part en quête d'objets japonais insolites et malins. C'est toujours l'occasion de découvrir des idées de cadeaux à l'approche des fêtes. C'est parti pour un nouvel épisode de Japan in Motion. みなさんこんにちは、なっちゃんこと浅尾夏子です。さあ、私は今日は神奈川県の日の出町というところにやってきました。みなさんはスタンドアップパドル、通称サップはご存知でしょうか？今ね、日本でとっても人気のあるスポーツなんですけれども、どんなスポーツかわかりますか？ヒントはこの風景ですかね。わかるかな。今日はですね、その人気スポーツサップを私体験してまいります。 Pour pouvoir s'initier au SUP, Natchan s'est rendu à l'embarcadère Sakura, situé sur la rivière Ooka qui traverse la ville de Yokohama. Grâce à Monsieur Take du Yokohama SUP Club, elle va apprendre tout ce qu'il faut de cette discipline. そもそもサップっていうスポーツはどこで生まれたスポーツ？ハワイで生まれて。ハワイで。Et oui, Natchan, SUP est le diminutif de stand-up paddle. Ce sport, qui a vu le jour à Hawaï, consiste à se tenir debout sur une planche de surf et d'avancer à l'aide d'une pagaie. 今はもう結構すごい人気じゃないですか。そうですね。人気の秘密って何だと思う？やっぱりこう手頃な感じで始められたりとか、はい、もう道具も板とこのパドルだけ。あ、もう本当にこの2つだけで。はい、それで例えばもう水辺のシーンでしたら、はい、まあ、今回横浜だとこう大岡川だったりとか、はい、海、波がある海だったりとか、はい、あと大きい湖だったりとか、はい、もういろんなところで楽しめると思うんで、もう比較的簡単に誰でも、うん、まあ、間口が本当に広いというか、はい、もう若い子から、はい、ご年配の方まで、うん、もうすんなりスポーツそのものを楽しめる、うんうん、カルチャーになってると思います。はい。Il suffit d'une planche et d'une rame pour s'y mettre. Cette facilité est l'une des raisons du succès de cette activité nautique. 普段生きててなかなか水の上からこう風景見るってないですもんね。全然やっぱり景色が変わる。違いますか？私港未来とかよく行くんですけど、はい、やっぱ違いますか？水の上から見る。全然違います。あ、男性の方だとこれに乗って釣りに行ったりとか、いろいろやってますので。なんかそういうことも楽しめるんで。はー。例えば、あの船では行けないような、はい、ちょっとちっちゃい場所だったりとか、そういうところにもスーッと行ったり。Sans plus attendre, on lui enseigne les rudiments du SUP. Pour commencer, on ajuste la longueur de la pagaie. どれぐらいが理想なんですか？こう伸ばしていただいて、ここが掴めるぐらいですね。はい。はい。はい、これが理想です。理想。はい。で、パドルはですね、板を持ったときに、こっち側でも漕いで、こっち側でも漕ぎます。はい。こう刺して、お辞儀するだけでこう。はあはあ、腕の力でこうやってしまうともう疲れてしまうし、はい、進み方も良くなる、はい、こうイメージ的に。あ、そういう意味での体感なのか、はい、そうですね。あとこれも水に入った時にやりやすい。今ちょっと長いので。 Voyons maintenant comment se tenir debout sur la planche。 最初はあの膝立ちといってこう四つん這いになる感じになりますので、はい、右左でスッ立つでパドルを持ってもらって、パドルを持って漕ぐだけです。スあスお辞儀をするようにお辞儀。これでもう、うん、もう出れますか？です。こんな簡単なんですか？こんな簡単に出れるんです。だから人気なんですね。そうなんです。やっぱこれがこう一番の魅力というか、はい、もうすんなり誰でもスッといける。そうですね、はい、あんまり私もあんまり運動神経得意、あの良い方じゃないんですけど、はい、これならなんかできそうですね。すごい簡単に、はい、いけると思います。わかりました、はい、じゃあ行きましょう。行きましょう。はい。Ça y est, il est grand temps de se diriger vers la rivière, histoire de mettre enfin la théorie en pratique. Natchan va maintenant découvrir les joies du SUP sur la rivière Ooka qui traverse Yokohama. Elle se dirige à présent vers Minato Mirai, un quartier touristique de Yokohama au look futuriste. まず四つん這いになって。ここで。ゆっくり片足から手をついて。片足から。片足から持ってもらって。はい、で四つん這いになっていきます。はい、はい、でパドルを渡します。はい、ありがとうございます。そしたら行きますよ。ちょっとだけ押します。はい、はい、それでは
手なし。あ、パドルだけ危ないから。はい、はい、いってらっしゃい。行ってきます。待って、すごい間抜けな出航信じゃない。 Effectivement, on ne peut pas dire que le départ soit très académique, mais l'essentiel est qu'elle soit toujours au sec. 気持ちいい。この風もいい感じ。風もいい感じですね。 Bon, en attendant de gagner un peu d'assurance, elle va pagayer à genoux. そうそう。あ、やっとちょっと慣れてきた。そうそうそう。で、なるべく板の近くを漕いであげる。Natchan est tellement concentrée qu'elle ne songe même plus à parler. Natchan, 無言になってる。なんか難しい。意外と。結構。もうちょっと漕いで勢い出ると、もうちょっと下持った方がいいかな。下持つ。全体的にもうちょっと。ちょっと座ってるからその分。はい。ついつい忘れて無言になってます。すごい必死にやってた。集中できるときに集中した方が全然大丈夫。でもこれはテレビだということを忘れていました。コメントしなきゃ伝わらない。今ちょうど私の目の前ですね、橋が見えてきました。結構これ何メートルぐらいかな。あ、でもこういう風になかなかね、船じゃなくて、しかもこんなギリギリで橋の下通るなって。橋の下ってこんな感じになってるんだ。面白い。面白いよね。Natchan commence à s'habituer. Elle peut maintenant profiter du paysage qui s'offre à elle. Et là, d'elle-même, au lieu de se la couler douce. そろそろ立ってもいいかな。お、立ちます？どうだろう。トライ。Natchan n'est pas la plus douée pour les activités physiques. Va-t-elle réussir à se tenir debout sur la planche? Le suspense est à son comble.よし、こんな感じかな。 Alors, ça donne quoi? はい、立てた。立った。ナイス、ナツコが立った。Natchan maîtrise à la perfection le sub et parvient à se tenir debout sans problème. Sans rien lui enlever de son mérite, ce n'était pas si dur, non? C'est parti pour une balade en sub en position verticale.ちょっと余裕が出てきました。周りの景色がね、あ、綺麗なお花が咲いてるなとか。あ、また橋が、今度は青い、ほら青い橋だ。あ、初めて立って渡る橋。余裕があったら間見ると魚いるかもね。あ、あ、いた、いた。鈴木です。鈴木、シーバスってやつだね。Et tout ce que la vue des poissons inspire à Natchan, c'estお腹すいた。もうあ、お腹すきました。もうお腹すいた。お腹すいた。朝ごはんがっつり食べたのに。すごい優雅なスポーツ想像したんですけど、割と体育会系ですね。まあでも慣れちゃえば、慣れちゃえばすげえ。なんかでも徐々に笑顔になってきてるよね。徐々にね、やっと笑顔が。最初はこんな顔だったのが、ちょっとやったこんぐらいに。もうとりあえず必死ですよ。落ちないことと、ちゃんと前に進むことと、あとやっぱどうしても結構曲がっちゃうから、それがね。10 minutes se sont écoulées depuis le départ et Natchan est devenue une vraie pro. Elle peut maintenant profiter à loisir du paysage qui l'entoure. いいね。あ、よかった。お仕事頑張ってください。元気で。もう今日一日ハッピーだね。ハッピーだ。ハッピーだね。ハッピー。Après avoir remonté la rivière durant 30 minutes, le quartier de Minato Mirai apparaît enfin. 目の前に横浜のランドマークタワーが見えてきました。すごい。Natchan n'est plus qu'à quelques coups de pagaie de sa destination. わ、ここが一番開けてる。え、みなとみらいってこんな感じなんだ。へえ。すごいよね。超綺麗。なんかとっても開放感ありますよ。Une quarantaine de minutes après le départ, la voici arrivée à Minato Mirai, le célèbre quartier touristique de Yokohama. Dépourvu d'obstacles, la vue depuis la rivière offre un spectacle magnifique.
ようやく、なんとかですねゴールまでたどり着きました。ね、後ろがね本当にザ横浜ってすごく素敵な景色広がってますけれども、でしかもそれがこう地上の位置からっていうよりもちょっとこう低い位置からまたこうね見るっていうのもなんかとっても素敵だなと思って、また新たな発見がありました。でここからまた帰んなきゃいけないですもんね。そうですね。はー大変、結構大変よ。本当ねテレビだから可愛い顔して乗りたかったんですけど、結構最初険しい顔になってると思いますけど、でも乗ってみたら分かると思うけどね、とっても本当に楽しいです、うん、なんて言ったって景色が変わりますからね。Alina Chan, un effort. Pense aux paysages sublimes qui t'attendent en chemin. Au fait, vous saviez que le surf fait particulièrement travailler les muscles du bassin? Cela peut expliquer en partie pourquoi cette activité remporte un large succès auprès des femmes. Et voilà, Natchan est arrivé à bon port. お疲れ様でした。お疲れ様でした。いい汗かきました。いい汗かきました。とってもね今すがすがしい気持ちです、はい、うん、気持ちよかったっす ね今日本当に天気も良くて、そうですね、風もないし波のコンディションも相当良くて、はい、すごいなんか漕ぎやすい、はい、いいサップ日和になったんじゃないかなって思います、うん、まあ、横浜ね私も東京育ちなので、はい、まあ、よく来ることがあって、はい、けどやっぱりこうまた全然本当違う視点で楽しめたし、うん、こうスポーツしながら観光できるって、うん、なんかいいなと思って、はい、こうやっぱりこういろんな橋の下を見てたりとか、うん、いろんなところを見ながら気づいたら、はい、あんなに景色がいい、うん、もうアーバンな、はい、都会的なもうベイエリアの景色が急に入ってきたりとか、やっぱそういういろんな感動が要所要所にあるのかなと思ってて、うんうん、人それぞれ感じ方の違う街をこうサップで、はい、なんかこう楽しくクルーズするのも楽しい魅力なのかなと思いますね、うん、そうですね、うん、なんかこう普通に歩いてらっしゃる方とかも、はい、こうなんか水の上からだと手振ったらなんか振り返してくれちゃったりとかして、そう、あれ なんですかね、親近感があって、そう、なんかああいうちょっといつもはない交流だったりとか、ね、なんかまあ普通にね地上でまあ巡るのはもちろんいいですけど、はい、ぜひちょっと観光に来た際にはこういうね新しい巡り方も、はい、してほしいなと。四季折々の高川のこのサップ、はい、そうですね、クルーズもあるんで、はい、やっぱ日本に来て、はい、いろいろねいろんな魅力を再確認してもらえたらいいなと思います、ね、うん、そうですね、はい、じゃあ今日も本当今日はありがとうございました。楽しかったです。お疲れ様でした。はい、皆さんもやってみてね。こんにちは、雑貨や文具が大好き西根隆二でございます。本日東急ハンズ広島店にやってきております。本日まずですね僕が紹介したいのはこちら万年筆なんですけれども、柄がとっても可愛いですよね。こちら京都の職人さんが丹精込めて作り上げた一品となっております。茶色と黒を基軸にですね赤が差し色として入っておりまして、非常に日本らしい柄でございます。しかもですねこちら普通の万年筆と比べて細いんですよ。なんで持った時にすごく手にフィットした感じがあります。書きやすいんですねこちら。他にもですねこちらが桜柄ですね、そしてこちら金魚柄のボールペンもあったりして、非常に万年筆ボールペンコーナー充実しております。さあ本日もこの方と一緒に紹介していきたいと思います。どうぞ。こんにちは。こんにちは、東急ハンズ広島店の岡本さんです。よろしくお願いします。お願いします。頑張っていきましょうね、はい、お願いします。はい、 C'est parti pour la rubrique consacrée aux objets japonais pratiques et malins recommandés par Japan in Motion。さあ岡本さん、まずは何を紹介してくれますか。商品紹介の前に、はい、質問があります。お、何でしょうか。どんな動物が好きですか。選択肢を言うので選んでください。はいはい、なんかちょっと心理テストみたいになってきましたね。何ですか。1パンダ、はい、2ブタ、はい、3ネコ、はい、4クマ、はい、5は柴犬。おお、柴犬だけ限定してますね。随分と。じゃあ猫で。猫で。はい。で、はい、商品紹介なんですけど。これその心とかない。おお、かわいいな。でもこれペンケースですか。ペンケースです。わ、かわいいですよね。なんとも言えない表情ねえ、はい、喜怒哀楽すべてを示してますね。Ce modèle de trousse peut se poser verticalement sur votre bureau, se transformant ainsi instantanément en pot à stylo.
Outre le chat, il y a le choix entre d'autres sympathiques animaux qui font l'unanimité, comme l'ours, le chien Shiba Inu, le cochon et le panda. 他にもいろいろあるんですね。他にもいろいろ種類があって、例えば、これは？それはスリットポーチですね。スリットポーチ？はい。女性だったらリップとか、飴、喉飴とか入れていただいて、ゴミとかを入れて持ち帰ったりとかもできますし。はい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 。そうですね。ちょっと出かける時とかに、はい、こう携帯電話とかも入りそうですね。はい。へえ、まあ何よりやっぱデザインですね。そうですね。とっても可愛らしいですね。Bien sûr, ces pochettes se déclinent aussi en plusieurs espèces d'animaux. サイネさん、はい、もう一品私の好きな柴犬がいます。ずいぶんちっちゃいですね。はい。これは何ですか？これは実はマグネットのバンドになっていて。はい、マグネットのバンド？はい。例えば、はい、コード。に巻きつけて使ったりとか、うん、ああなるほど、こういうことかな、こうぐるぐるっと回すと、だから、はい、こういう充電器のコードとかを、はい、カバンの中でこうバラバラってさせなくて済むんですね。そうです、綺麗にまとまりますね、はい、まあ、何より可愛い。マグネットっていうのはどういうことですか？マグネットなんでこのまま束ねていただいて、はい、例えば冷蔵庫とか の、 あのマグネットが引っ付くようなところにペタッてやっていただくと、えこことかつきます、はい、つきます。本当だ、はい、いこれすごいっすよ。かわいい。えここマグネット入ってんだ、はい、うわこれすごい、はい、可愛いだけじゃないですね。そうです、まとめることもできて、はい、くっつくこともできる、はい、これめっちゃいいじゃないですか。買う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 いくら？Ces élastiques malins, tous pourvus aussi d'un aimant, existent en plusieurs versions avec différents animaux. De passage au Japon, n'importe qui croise des distributeurs de gachapon, de drôles de petits souvenirs toujours très populaires. De plus, les collections proposées sont vastes et très surprenantes. On ne sait jamais ce sur quoi on va tomber. 本日チャレンジするガチャガチャはこちら、土偶と埴輪。 Les dogu et les haniwa sont de très anciennes petites statuettes en terre cuite qu'on exhume des tertres funéraires et d'autres sites archéologiques japonais. 僕が狙いたいのはやっぱり土偶でしょ。土偶来い。来た。色は埴輪っぽいな。埴輪の色だな。埴輪だ。なんかよく見ると可愛いです。Ces statuettes ont depuis toujours des expressions cocasses. Il ne faut pas se fier à sa première impression. Elles sont plutôt mignonnes. Et maintenant, place aux objets insolites dénichés par Ryuji. Des accessoires qui vont illuminer le quotidien.さあ続いて僕がおすすめする便利グッズはこちら、歯ブラシなんですけれども、中でも僕がおすすめしたいのがこちらなんですね。みそかの歯ブラシでございます。これ一見普通の歯ブラシじゃないですか。これ何がすごいかと言いますと、歯磨き粉が不要なんですよ。水だけで綺麗に歯を磨くことができるんです。ちょっとやってみましょう。ブラシの先端を水につけまして、磨きます。En plein magasin, Ryuji décide de se brosser les dents. Alors, niveau sensation? あのタッチがすっごい優しいんですよ。優しいんだけれども、綺麗に磨いてくれている感じがありますね。これすごいですね。今まで経験したことがない歯ブラシの、感触でございました。これ秘密なんですけれども、ちょっと綺麗なもので、これ秘密はですね、このブラシ部分のコーティングにあります。これ特殊なコーティングをすることによって、歯磨き粉いらずの歯ブラシが実現しているんです。これがジャパンの最新のテクノロジーじゃ。
Cette véritable révolution dans le monde de la brosse à dents peut constituer le souvenir idéal d'un séjour au Japon. 岡本さん、はい、次は何を紹介してくれますか？はい、続いていくところが、はい、お花の商品を特集しているところで、うん、例えば、はい、おお、綺麗、綺麗ですよね。え、めっちゃ綺麗。これなんて言うんでしたっけ、こういうの。これが、ハーバリウム。ハーバリウムだ、はい、ねえ、綺麗ですね。これだから植物を、はい、こう専用のオイルにつけている状態ですか？そうですね、専用のオイルで、うん、うわー、綺麗ですね。でしかも結構これ長持ちするんですよね、はい、ハーバリウムですよ。春にぴったりですね。そうですね、うん、お花のインテリアとしてももちろん長く使っていただけるので、ね、いいかと思います。もう一つだけでもいいですけれども、はい、たくさん置いてね、より華やかに部屋を彩りたいですね。そうですね、はい、鮮やかですよ。これは本当にいいわ。テンションが上がるもん。はい、他にもお花のグッズあるんです。はい、おお、ここもだ。え、これはピアス。ピアスですね。こちらちっちゃいハーバリウムになってますね。はい、かすみ草。これ本物の花が。本物が入ってます。あ、そうですか。これ女性は嬉しいでしょうね、はい、これは何でしょうか。ミモザですって。あんまり派手さはないですけれども、はい、一番おしゃれなんですよ、はい、ね、へえ、面白いですね。そしてそして、これは、あ、スマホケースですね。はい、これ本物の花ですか？はい。うわ、本当だ。よーく見たら立体感があります。これ春にぴったりですね。そうですね。あのスマートフォンってずっと持ってるものじゃないですか、うん、で同じケースばっかり使ってると飽きちゃうんですよね、うん、そうですね。で季節によって変えるっていうのはあるかもしれないですね、うん、これはいいわ。 Des petits objets décorés de fleurs pour pouvoir goûter au printemps japonais. C'est tentant. そうですか。あのグッズも、まあ、たくさん紹介していただきまして、はい、ね、今日もありがとうございました。ありがとうございます。本当に素敵な商品たくさんでございました。本日も皆さんもぜひ旅の思い出やお土産に東急ハンズに遊びに来てください。岡本さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。